3月1日土曜日、名古屋で神社チャンネルの羽賀ひかるさんとコラボセミナーをさせていただきます。続 YouTube では絶対語れない話シリーズ第3弾ということで、今回は日本に迫り来る危機と未来への希望というテーマでお届けしたいと思います。羽賀ひかるさんといえば YouTube チャンネル登録28万人を超える人気 YouTuber であり、神道研究家でもあります。今この激動の時代の中で私たちが日本を守っていくために何をしていけばいいのか、そういうことを考えるきっかけの時間になればと思っております。まだまだセミナー残席空いておりますのでご参加お待ちしております。またですね、アーカイブでの参加もできますので、よかったらご参加お待ちしております。それでは会場でお待ちしております。お会いしましょう。